ばんは。埼玉県出身シンガーソングライター小川桃佳です。こんばんは。最近改名いたしまして高根ゆりになりました。高いに山冠の根、そしてゆりの花のゆりで高根ゆりです。どうぞよろしくお願いします。さあ今月も始まりました、ゆりと桃佳のことの葉の音。それにしても3回目なんか早くないですか。あっという間です ね、うん、なんか初回は私たち自体初めましてっていう状態ですごい緊張しているうちに終わっちゃって、でも2回目はイムさんの不思議なクイズやった後、ほらね、イムさんと番組のね関係者さんにご飯をご馳走してもらいまして、うんね、美味しかった。美味しかったです。焼肉でもあれ、そういえばイムさん今日はどこに。あれイムさん、この間なんかライブ会場で見たんですけど、なんかねすごいセクシーなお姉さん、なんか噂では SM の女王様らしいんだけどSM の女王様と夜の街に消えていってその後わからない。なんかめちゃくちゃ顔が広いですよね。ねなんかどこに消えたのやら。普段は何をしているんでしょうか。こんばんは謎のおようちさん、風の旅団イムタです。もみちゃんそんなに不思議かな。まあまあ、まあね、謎は多いのもね、まあおじさんの魅力ってことにしてね、今日も2人でのサポート役をしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今回のテーマはですね、お米大好きとなっております。はい、そしてことの葉の音記念すべき最初のゲストは、川越市でお米の直売所小江戸市場金広を経営しているライスセンター金子の、2代目社長であり農産物検査員5つ星お米マイスターの資格をお持ちの金子広社長と、地元川越オリジナルブランド川越米を生産されている米生産農家の江島守さんにお越しいただきました。こんばんは。本日はようこそいらっしゃいました。どうも今回私たちも初めてゲストをお迎えするので緊張してるんですが、ちょよろしくお願いします。よろしくお願いします。私は埼玉県が出身で、地元の、はい、商店街とか、そういうのが好きなので、金子さんと、あと江島さんの川越のとのつながりみたいなのはあったら教えていただきたいなっていう。川越はね、自分がもう小さい頃から代々ね、うんうん、まあ、親戚もありますし、住んでるとこですので、うん、まあ、小さい頃よく遊んだもんですよね。北院とかさ。ねえ。あそこで随分悪さしましたよ。えじまちゃんもじゃん。僕は生まれも育ちもずっと川越なんで、はい、ガキの頃から稲は携わってます。うん、なんか小学校の時はもう米担いでたもんね。すごいですね。すごいね。金時さんみたいだったよね。金太郎さんか。僕も小学校からトラクター乗ってます。トラクター、小学生が乗れるんですね。乗っちゃいけないと思うんですなんか敷地内だったら、ね、ものは、はい、なるほど。すごい。でも北院とかもね、うん、いいところですよ ね、 あのお正月は。あちょうど堀があってね、はい、あそこを自転車でね、うん、こう行ったり来たりスリルがありましたよ、ね、一回目つぶってやってみろっつってね、やったらね突っ込んじゃってね、大変な詐欺だったすごいやんちゃだったからね、うん、今おとなしくなっちゃったけど今もですか。そうそうなんですね。ありがとうございます。私は今日のために宿題としてプロデューサーのイムさんから試食するようにと川越米をいただいたんですよ。それで早速昨日炊いて食べたんですけど、すごいお米一つ一つがすごいねしっかり立ってて、私趣味で実は梅干しをつけてるんですけど、すげえすげえ。そう、
今日持ってきてるのでよかったら後で召し上がってください。あ俺もいつも好きでね梅干し持ってきてるんですよ。なんか梅干しっていうか本当おにぎりとかにも合うなと思って、うん、あの美味しくいただきました。ありがとうございます。はい、そこでなんですが、川越米の特徴や誕生のきっかけをお話しいただけますでしょうか。また生産される苦労みたいなものはありますか。うん、いや川越米をねこのブランド化するのにえらい時間かかりましたよね。はい、最低、まあ、発想から20年ぐらいかかりましたね。でやっとこう川越にの登録商標もいただきましてね、うん、で川越市のふるさと納税にも使われているお米ですので、珍しい、うん、今丸広さんとかねそういうとこでもギフトでも扱ってますし、うん、いろんなとこで販売していただくようになって市内の飲食店さんでもね、うん、あのだいぶ使っていただくようになりましたので、うん、これをもっともっと増やしてね江島さんみたいな生産者がいっぱい増えるように、で川越のブランドの前をねこう国内に広めて、まあ、川越の方もそうなんですけど、ね、世界にも届けたいっていう思いでね、うん、今頑張ってるところで、まあ、川越米の特徴なんですか。川越米はやっぱ、うん、もちもちしてて甘くて、うん、後味がさっぱりとしてます、うんうん、だ他のものは一切もうガキの頃から食べたことないですよ。あ、そうなんですか。はい、すごい、ずっと川越米一本だ。なんか地元密着って感じでいいですね。うん、生え抜きだもんね。うん、金子社長はお米以外のなんか販売キッチン、猫型キッチンか。ああ、猫バス、はい、あれはね、トラのバスって言ってね、うん、うちの飼い猫の模したバスなんですよ。うん、おお、可愛い。はい、その中にもうキッチンの道具が。一軒のお店のようにね、ガスからクーラーから電子レンジ、それから冷蔵庫、うん、完備されてますんでね、それが移動するだけでね、お店ができちゃう。うんうん、すごい。うん、もう一軒ね、もう一台シトレーンのバスがありまして、うん、バスじゃなくてバンがありまして、それはあの60年前の車でしてね、うん、もうそろそろ出来上がるんですけど、もうこれもあの日本でも何台もない車でね、うんうん、これから川越の街でイベントとかね、うん、お米の配達もしようかなって考えてますんでね、大活躍ですね。猫型だから走ってたらすごいよく分かりそうですよね。あのたまにねドライブ行くとね手振られるますそう、絶対そうですよね。お子さんとかも喜びますよ ね、 ね、たまにね見学に来る人もいますよ。あ、素敵、かわいい、うん、今度あの2人乗せてあの食事会とか。ああ、そうですね、まあ、どっかのね食レポやりたいって言ってるので。ああ、それは最高ですね。自分なんか毎日ねあちこち食べ歩いてね楽しんでますよ、お、素晴らしい、楽しみにしてます。お蕎麦大好きですもんね。お蕎麦大好き。お蕎麦美味しいですよね。蕎麦はねもうあちこち行っちゃうからね。あ、いいですね、美味しい。この間2人で行ってね、あのいつも2人なんです。山の中行ってね、まさかこんなとこにね人が来ないだろうっていうところでね、うん、1時間も慣れてたもんね。1時間以上土砂降りの中、土砂降りの中1時間、参った参った、すごい、うん、へえ、そばねいいよね、美味しいですよね、うん、特にね山の方行ってねなんか景色とかねそのお水が綺麗なところでねそば、うんうん、食べると余計美味しくなっちゃうのかもしれないよね。わかります。秩父とかもね結構美味しいおそば屋さん多いですね。そうだよね。いいですね。なぜか近場は行かないですよ。近場行かないですか。近場は、ね、遠いところ。行きも帰りも社長が運転なんで。そうそう、はい、ドライバーです。ただ助手席で待ってます。あ、素晴らしい、いい旅ですね。そう、あの蕎麦の はしごなんかしちゃったりね。すごい美味しいですもん、ね、そう、何回でも食べられる。ワンコではないですけど、この間サンゴ蕎麦食べちゃったよね。ほんとね、もう一人サンゴ3号、はい、結構社長は5号。あ、5号もね、すごい、すごい、5号そばって、5号そば大盛りくれって言ったらねそれはできない。その上の6号頼んでくださいとか、ね、うん、そうですね、はち切れちゃいそう、お腹が。そばね美味しいからねやっぱり好きだな。あ、お米も好きですけどね。そうですね。最初お米で、ね。なんか今
後の夢とか目標とかありましたら教えていただけますか。そうですね、今あの川越でもあのそうなんですけど、はい、正解じあの川越国内の水田がねだいぶ荒れてきて、うん、あの急降田になっててそこがもう何年かすると木が生えちゃったりすると使えなくなっちゃうんですよ。そこにあの害獣つってそのまあなんつうの悪さする動物が住み着いたり、うん、ねそうすると近隣のなんていうんですか環境にも良くないんで、うん、そういうところを増やさないために自分たちで急降田をあの耕してね、うん、お米を作る川越米を作るように今対策を練って実施しているところです。で川越市の農業委員会さんもですねそういう意向を踏まえて来年から自分もあの正式に農業の、うん、農業にこう寄与するために、うん、農家として認められそうなんで、うん、今頑張ってるところですね。お願いします。書類審査は一応全部取ったんだけどね、あと委員会の決断待ちっていうところですか、ね、そうなんですね。じゃあ私からちょっと一つ質問させてください。この番組あの地元の川越の活性化をいろいろ考えてるんですけど、金子社長江島さんからご覧になってずっとその生まれ育った川越っていうのは住んでた人間からしてこう魅力とかっていうのをもしあったら教えていただけないかなと思いまして、うん、川越の魅力、川越っていうところは割合ともし城下町で封建的だったんですけど最近街中見てるとねいろんなお店ができてきて、うん、なんていうか洒落てきてるよね。外国人の人増えましたよ ね、 ねあの食べ物屋さんでもねいろんな種類のお店が出て、うん、街を歩くだけでも楽しそうですよね、うんうん、自分もたまには街の中に行ってみたいと思うんだけど結構混んでるけどねやっぱりあのお得意さんがいるとたまに寄ってみるとね、うん、気持ちのいい街ですよね、うんうん、だからこれからもっと発展してもらってね川越米を使ってもらいたいでねそうすると農家さんがさ元気になるじゃないですか、うん、そうすると川越のねブランドを米としてねあのこれからも発展していくんじゃないかなと思いますよね、うん、なんか名物になれたらすごく素敵ですよ ね、 そうですね、なんかあのやっぱお芋とかすごいブランドがあの高いじゃないですか、川越のイメージで、やっぱお米もすごく美味しかったので。そうですね、うん、結構川越は里芋も取れるんですよね。里芋もそうですしね、あのさつまいもだけじゃなくて、うん、里芋のね小さい頃あの小さいのがあってさ、あれを茹でて食べてね、あれをこうひゅるって剥いて書類つけてうまかったんだねおやつみたいなもんでね、うん、今のおやつとね違ってね、あの当時は健康的だったよね、うん、お赤飯とかもよく炊かれるんですよね。そう毎日赤飯、うん、もうお祝いやってるような毎日ね、さっきもねお土産っていただいたんですけど、餅つきも毎日やってたもう大変ですよね。すごくね社長のところ行くとね空が広くてほっとしちゃって、うーん、でなんかこういうところで青空の下で歌手呼んでちょっと田んぼの真ん中でフェスができたらなーなんて、うん、素敵、今考えてるんで2人とも歌手なので、ああすごいですね、ももちゃんはそこにあの貼ってあるとギター弾いて、歌う子で、すごい、ゆりちゃんは、あのやっぱり浴衣を着て、うん、あの和風のアレンジの歌を歌う子なので、すごく川越に似合うと思うんですよね、ですからもしあの FM ルピナスとして協賛でやらせていただければな、いつでも使ってくださいねありがとうございます。うちのトラも待ってますんで、よろしくお願いします、うん、その時はあれですよね、あの猫バスでラーメンとカレーと、そうですね、2人ともカレー好きなので大楽しみです美味しいですよ、お米も、食べられて、川越米がね、おかわりできて意外なつながりでね、社長、今私が住んでる近所でラーメン屋さんやってらしたんですよ、うん、本当に、で自分もオープンした頃ずっと通ってて、で名前聞いて、あそこだったんですかいろんなこと挑戦しましたね、ラーメンもあの手打ちラーメンで、
おおすごい、うん、自分で作る場所もあの作ってあるので、暇になったらやろうかなと思ってるんですけど、ね、今ちょっと忙しいですもんね。そうなんですね。ではあの私たちの番組ことの葉の音では普段言えない大切な言葉や思いをラジオを通して伝えたいというコーナーがあるんですが、もしよろしければお二人にお伺いしてもよろしいでしょうか。ああどうぞどうぞ。えきめちゃん、なんかほらいつも言ってんのに。いや何も言ってないそう、俺なんかね、なんあの人天天っていう字と、それから人っていう字と、はい、地っていう天地人っていう言葉があります、うん、あの天を敬って地を慈しみ人を愛す、うん、そういうふうな気持ちでいつもいるんですね、うん、すごい素敵ですね、うんうん、まあ理想ですけどねやっぱり土地って土がね大切ですからね、うん、もう人も大切ですしね、うんうん、あと天を敬えっていうのはね、やっぱりこの手に逆らっちゃいけないと、ね、うんうん、先祖やね、そういうのを大切にして、うん、毎日感謝して生活すればね、うん、一番いいんですよね。やっぱりご飯が美味しいのが一番いいかなでもだからこそご飯が美味しく食べれるっていう感じですよ ね。社長が時々 SNS に上げてくれてる写真がすごいご飯が美味しそうでおそうなんですね、うん、卵かけご飯とか、あいいですね、煮干しが乗ってるご飯とか、うん、なんか醤油を効かせて食べたいですよ ね。川越前に、うん、ももちゃんにこの間ご飯料理で何が好きって聞いたら納豆ご飯って答えてました、ね、納豆ご飯いいよね、うん、最高です。納豆ご飯がいい、川越前にぴったりですよね。あれは納豆ご飯にニンニク乗せたり卵乗せたりね最高ですね。大根おろし乗せたり、ね、あ最高ね、アレンジするとまたね、うんうん、また美味しいもんですよ。川越前ってね、うん、あのなんつうんですかね、大抵その時間経ってもねそんなに黄色くならないからね、うん、保温しとくと黄色くなっちゃうんだけど、うん、あれを保温をあの長時間しない方がいいですよね、うん、できればあの冷蔵庫に入れて、うん、それでチンして食べた方が美味しいかもしれないですよね、うん、そうすると黄ばまないですんでね、うん、2人とも自炊生活をしてるので、もうなんか美味しいコツとか、ご飯の炊き方のコツとか、そう、ご飯の炊き方のコツは知りたいです。一人だと1合ぐらいですか。1合ですね、大体、うん、1合だったらカップ1合あるじゃないですか、はい、それを網とボウル用意していただいて、はい、粗い網じゃなくてあの米粒が落ちないやつ、はい、でボウルにその網を乗せてそこに1合入れると、はい、そしたらまた水をでよく3回ぐらいかけます、うん、軽くでいいですからね、はい、水を取り替えてボウルに溜まった水を全部開けて水を切ってそれを3回、お3回、うん、それで、今度は水加減でよく水を切って、うん、そしたらカップ1杯を入れて、それが一番ベストの炊き方で、例えばそれで固かったなって自分で感じたら少し水を足すと、柔らかいなと思ったら水を控えると、うそういう微調整をすると非常に好みに合ったお米が食べやすくなるんじゃないですか。で最低1時間ぐらいは浸透時間かけていただいて、うん、で炊き上がったらかき回してその何て言うんですか、蒸気を飛ばして蒸らす、うん、で蒸らして食べるのがいいんじゃないですかね。やってみます。ね、食べる前によくこう本当はうちわで煽って水分、余計な水分飛ばすとお米がちょうどいいあの感じで食べられる。なぜかっていうとその表面に水分、うん、あの蒸気が飛ぶんで、うん、あの一つ一つが立つんですよ。そうするとご飯粒が、お茶碗につきづらくなって一粒一粒まで最後まで食べられる。なるほど、そういう工夫してみたらいかがですかね。やってみます。だいたい本当に、まあ、炊飯器で炊くんですけど、うん、結構炊飯器の縁にペチャって残っちゃうんですよね、うん、最後まで取りたいんですけど、あーってなって、それはね水が多いんだよね、うん、だからよくその水加減を自分で工夫して調節すると最高のお米が食べられます。わかりました。なんか目印
通りだと多いんですね。あ、目印はね、あれね、狂っちゃうから、ちゃんとカップなら1カップなら1カップで、柔らかったら引く、硬かったら足すっていう調整を自分するのが一番いいですね。1カップにお水も1カップ、うん、それでちょうどいい水加減だけど、うん、好みが人によって違うじゃないですか、うん、そこを微調整するのが一番いいかと思いますね。わかりました。線を信じて生きてきました、はい、私も線を信じて、あれはね、いい加減になっちゃう。あ、そうなんですね。もうすごい頑張ってこうやって見て、そうかなちょうどいいかなって、そうそう、ちょっと今日はハヤシライスを食べるからちょっと少なめにしようかな、なんとなく少なくしたりとかはしたりまして、だいたいアバウトになっちゃう、あれだとね、はい、うん、カップで、これからはカップで、そのが全然問題ないですよ、うん、やってみたいと思います、はい、ありがとうございます、今回ね、それでメッセージいただいてるんですよ、金子さんにも聞いていただきたいなと思って、うん、ゆりちゃん、じゃあ私ですか、はい、大丈夫ですよじゃあ読ませていただきます。ゆりさん、ももかさん、はじめまして。はい、こんにちは。こんにちは。私は偶然 FM ルピナスの番組表を見かけ、琴の葉の音というとても綺麗な響きのタイトルが好きで、番組を見させていただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。まだ始まったばかりの番組と知り、パーソナリティのお二人のういしさとトナカイさんへの信頼感が感じられ、今後の展開がとても楽しみです。いい加減なおじさんですよ今回のテーマがお米大好きということですが、我が家の16歳になる娘が超お米大好き特に白米が大好物で、今時のキャラクター弁当には一切の興味がなく、毎日ご飯中心のお弁当を自ら作り高校に通っています。私の主人は娘の弁当を見るたびに昭和弁当と呼んで笑っています。ゆりさん、ももかさんのお二人の弁当はどんなお弁当でしたか？きっと可愛いお弁当だったのではないかと思っています、とのことですが、ももかちゃんのお弁当はどんな感じでした？うん、なんかまあ普通、ちょっとでも私の母親変わってる人ではあったので、はい、なんかもう結構ジャンキーな、はい、お弁当結構多かったですね。なんかもう茶色い、あー、茶色とか、あとなんか私はなかったんですけど、お姉ちゃんの時にはそれこそ一回納豆入れてました。でなんかもうドン引きですよね、みんなね、えみたいな感じになって、お姉ちゃんは静かにこうお弁当閉じたって言ってましたけど、そういうのがあるくらいちょっと変わった母親だったので、まあお弁当は変わってましたね。なんか強いですね。はい、強いですよね、はい、カレーとかもありました、うん、普通にすごいですねすごいですよね。でもカレーをお弁当に入れていくのはずっとちょっと憧れでした。なんかやっぱりそのお弁当にも大丈夫だよっていうパウチのね、ちっちゃいやつとかもあるんで、そういうのだったらいいんですけど、お家のカレー持っていくにはどうしたらいいんだろうっていうのはちょっと昔考えたことがあります、ね、保温させて上にご飯で持って行ってました、ね私はなんか普通になんか卵焼き、お母さんがね高校の時とかも作ってくれてたんですけど、卵焼きに、ミートボールとかブロッコリーとかソーセージっていうのが定番で、あとはなんか冷凍食品が 1,2 品入ってたりっていうのを毎朝ねお母さんが用意してくれてたのがすごいいい思い出なんですけど、お二人は何か好きなお弁当とかありますか？弁当ね、たまに会社にいてね作るんだよ、うん、でも高校生の時にねお風呂にさ、野菜炒めのお弁当ってうまいよねって言ったら、3年間野菜炒めのお弁当ですね健康的ですねああいう時はもうすごいね、丼2杯とか3杯食べたもんね昼にはもう弁当なかったもんね。あ、うん、それで買い物行ってね、お昼はまた違う食べたからね、早弁ですね。早弁でね、うん、今そんなに食えなくなっちゃってね、うん、今どんぶり一杯やっとるかなどんぶり一杯でもすごいですけどね蕎麦がだけ食べられたら大丈夫。そう、確かにとりあえず午後は食べれるのは分かってるんで、
じゃあ江島さんは何か、なんか好きなお弁当とか思い出のお弁当とかありますか？思い出といえば高校時代に、はい、友達が僕のお弁当を食べて、はい、お米が美味しいって言って お米を全部食べられる。それ辛いですね。おかずが残ってそういう思い出がいっぱいありますね。で12時待てなくてみんな早弁してるんですけど、はい、だから何回か送ったことがありますね。うん、なんか喜んでもらえそうですね。そうそう、また消費が早いんです。いや、お米もやっぱ美味しいですからね。はい、まあ、地産地消って言って近所で食べ取れたものが一番ね、うん、体にもいいし新鮮だし、新鮮だしね、うん、ビタミンも損なわれないしね。ああ、近所で取れたのが一番いいんだよな。ガキの頃から食ってるからあんま味も一緒なんですけど。でも新米の時はやっぱ自分でも美味しいと思います。うん、金子社長、でもこの間ちょっとお話しさせていただいた時に、うん、今はあのお米だけですけど今後他 の, あの農産物なんかもちょっとやってみたいなってお話をお伺いしたんですけど、やっぱりあの自分は農家になった以上は、はい、川越の地盤にあの育てられる野菜とかですね、まあ、そういうものを果物とか、まあ、果物は難しいかもしれないけどトマトとかね、そういうのをこう水耕栽培とか誰でもこう、ね、あの車椅子の方でもこう作業ができるような作業場を作って野菜を作って、そして農家レストランを作りたいというふうに考えてますね。じゃあ農家レストランにステージ作ってもらってゆりちゃんとももちゃんとライブだね。BGM 担当だ、ね、そうですね。うん、でもいろいろ夢があって本当に羨ましいですよ。いやいや、それじゃ働いてたりして自分。第二のね、あのセカンドライフに、そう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 、農作業がねいっぱいできますよ。うまあ、そういうことで今日は川越市でお米の直売所小江戸市場金広の金子社長と米生産農家の江島さんにお越しいただきましたが、またもしチャンスがあったら番組の方においでいただければと思います。あとまたルピナスとしても FM ルピナスとしてもイベントなんかをご協力させていただければと思っておりますんで、ぜひまたその節はよろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。はい、というわけで初めてのゲストをお迎えして緊張しましたね。ももちゃんはどうでした？いや緊張しました ね。でもお米を炊くときはカップ一杯にカップ一個のお水っていう1時間浸すそうです。いいお勉強ができましたね。できましたね。はい、はい、で私自炊生活もしてるからもっと聞いてみたいとことがあったかなっていう感じもあるので、また遊びに来ていただきたいですね。ね、いただきたいですね。なんかイムさんと社長がいろいろ考えてるそうですよ。そうなんですかね。ねえ、まあね、いろいろ楽しい企画考えてるんだけど、2人ともその時は協力してね。はい、ぜひ、うん、それと金子社長の会社の詳細とか SNS なんかは番組の概要欄に貼っておきますので、うん、そちらを改めて確認してください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは来月の告知をします。次回ことの葉の音第4回の配信は12月26日この時間になります。早い、もうクリスマスも過ぎてお正月一直線みたいな、ね、早い早い。というわけで次回のテーマを発表したいと思います。カエルちゃん、ドゥンドゥン。何かな。はい、というわけでこちらですね、次回ことの葉の音ボリューム4テーマ、笑う角には癒されるです。こちらのコメントや応援メッセージ、こんなことにチャレンジしてほしい、こんなことにチャレンジしてほしい等のリクエストをお待ちしております。そしてなんと
次回ゲストをまたお迎えしちゃいます。今年の M1 グランプリ2023で1回戦惜しくも敗退しながら、しかもなんとナイスアマチュア賞を受賞されたケアラー&セラピスト芸人の千と桂さんにおいでいただきます。このお二人はあの FM ルピナスでもパーソナリティをされてるんですよね。楽しみですね。楽しみですね。もうあまりじ楽しみですね、はい、ではあのもうあまり時間がないですが、今後の告知をよろしくお願いします。はい、今後もう12月の予定ですかね。12月は今決まってるのが15日のライブと27日のライブですかね、うん、あとはなんか私事ですけど、来年の2月の9日で、お誕生日を迎えまして、はい、ありがとうございます。それのなんと翌日10日の土曜日になんとワンマンライブが決定いたしました。ぜひ皆さん遊びに来ていただけたらなと思います。場所は？場所は、練馬のファミリーさんというところでやらさせていただきます。いつもお世話になってるライブハウスなので、ぜひね皆さんにも来ていただきたいなと思います。よろしくお願いします。はい、ゆりちゃん。はい、私、今日が11月の28日なのでその後の予定ですね、12月の2日秋葉原にありますグッドマンさんでお昼にライブがありまして、続きましては12月5日、渋谷にありますジェルシーホテルさんでライブがございます、他にもいっぱい入っておりますので、私の X そしてホームページの方をご覧いただけたらと思います。よろしくお願いします。2人の情報もね、概要欄に貼っておきますのでよろしくお願いします。では次回12月26日午後8時半からの配信です。今週もありがとう、今月もありがとうございました。次回またお楽しみに。お楽しみに。ありがとうございました。